在宅歯科カレッジ22回目を始めていきます。在宅歯科カレッジでは訪問歯科に関する情報をお届けいたします。まずは訪問歯科を導入するための情報を優先してお届けいたします。この動画は歯科医師の先生、衛生士、事務員さんに向けての動画になります。今回は、令和2年4月から新設された保険点数についてお話しいたします。非経口摂取患者口腔粘膜処置という点数が4月から新設されています。1口腔につき100点となっています。算定要件としては、歯科医師またはその指示を受けた歯科衛生士が口腔衛生状態の改善を目的として口腔清掃用具などを用いて口腔の剥離上皮膜の除去を行った場合に月に2回限り算定するというふうになってます。対象患者さんとしては経管栄養などを必要とする経口摂取及び患者自身による口腔清掃が困難な療養中の患者であって口腔内に剥離上皮膜の形成を伴うものとなっております。こちら点数で皆様が本とかで調べる文言をそのまま貼り付けているものです。こちら、ネットでも確認ができますので非経口摂取患者口腔粘膜処置というふうに調べていただくとこの文言が出てくると思います。はい、というわけで、画像を撮ってきたんですけれども、見てお分かりになりますかね。口の中全体的に汚れが張り付いてもう乾燥してしまっていて、これを無理くり剥がすと出血してきそうな感じの状態のことですね。はい。で、この場合、この状態でスポンジブラシでガシガシ取ると、まあ上の白いのは取れそうな気がしますけど、特に舌についてる汚れに関しては、ふやけてない状態で剥がすと出血してくるのでお気をつけください。もし同じ施設内とか、例えば施設で何人も複数人見てる場合は、明らかにこういう患者さんって分かると思うんですよ。この人時間かかるっていうのが。その場合もあらかじめ見てしまって、まず保湿ジェルを先に口の中に全体的に塗るんですね。で、それでまあお一人ぐらい他の方が終わってからもう一度戻ってくると、比較的保湿ジェルが馴染んで、この口腔内の剥離上皮膜がふやけてくるんですね。そこから清掃した方が時間はその最初からガシガシやるよりかはもう少し早く汚れが落ちると思います。で、こちらの点数の算定の注意点なんですけれども、基本的には先ほども申し上げた通り、経管栄養などを必要とする経口摂取が困難かつ自身による口腔清掃が困難で口腔内に剥離上皮膜の形成を伴う療養中の患者となっております。想像すると分かりやすく例えて言うならば、まあ、入院している患者さんとか特養にいらっしゃる患者さんでもほとんどこう警備とか胃ろうとかからしか栄養を入れてなくて、まあそれが逆流してきたりだとか痰が出てきたりとかして口を開けたまま寝ててもそれが何層にもなって張り付いてるような方で、その方がまあご自身でもう手も動かすことができなくて全て全解除みたいな方を想像すると分かりやすいのかなと思います。で、この時注意点なんですけれども、衛生士さんが単独で施設に行かれてる医院さんはお気をつけください。衛生士さんが単独で行った場合はこの点数は算定はできません。一緒に歯科医師が行ってその場で歯科衛生士に指示を出して初めて点数が算定できます。なので、必ず歯科医師と歯科衛生士が一緒に行った日に算定するように気をつけてください。で、指示を出した歯科医師さんの方ですね、は、指示を出しているので、必ずその出した指示と
誰が清掃したのかっていうのを必ずカルテに記載するようにしてください、はい、でさらにここで注意点なのが、同じ月に算定ができない点数がすごいいっぱいあるんですよ、まあ、ここにも書いてあるんですけど、 P 賞、スケーリング、SRP、ピークル、SPT1、SPT2、B10、P10 棒、P 気象、術光栄、在光栄、姿勢、要はまあほとんどその加算で取っていく点数が取れないので、まあ点数だけで言うとどっちがいいのかっていうのは何とも言い難いですけれども、なかなかこうハードルが高い点数なのかなとも思いますので、気をつけて算定してください。はい、先ほども言った通り、歯科衛生士単独のみの算定は不可となっております。必ず歯科医師が一緒に行った日に算定するように気をつけてください。はい、私は東京保健歯科協会というところに入らせていただいてるんですが、今回コロナウイルスの関係により点数説明会自体が中止となっています。ただその代わりに会員の皆様には独自の、YouTube の動画が出ているので、そちらの方も確認するといいかなと思います。はい、ご清聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価、いいね、よろしくお願いいたします。